入っていってるわ。高校生が飛ばしていくのか、内側と外側で中段が分かれる。港陸上クラブの山田が先頭に立つが、東京経済大学の選手でちょっと一丸になろうとスローペースになっている。さあちょっと一人遅れているがスローになっているですね。今28秒ぐらいで通過している。先頭は港陸上クラブの山田、それからライフメッセージの中で続いて東京経済大学、早稲田大学のこれは坂本、そして早稲田実業がいる。やや一段ちょっと前の4人、後ろの4人が分かれているが、先頭は55、6で通過してる。前3人が固まろうとしているが、前3人、後ろ5人。これでライフメッセージの選手とは1分経っている。さあ3人が上がって、さあ早稲田のもう1人も来ているが、水島が来ているが、ここで坂本が先頭に出すか。これ早稲田ワンツー狙ってるね。さあどっちが外る、外から水島すげえまくってきてるな。坂本か水島か、さあ最後の直線坂本離す、水島来る、これ早稲田のワンツー。坂本が先頭、2着水島、3着争いは大混戦。52秒